東京駅の開業100周年を記念して限定発売されたスイカについて、購入してから1回も使っていない場合、2026年3月31日で失効してしまうということです。東京駅開業100周年記念の限定スイカは、発売当時購入希望者が駅に殺到し、急遽予約販売に切り替えるほどの人気で、最終的におよそ427万枚が売れました。しかし JR 東日本によりますと、2024年4月末時点で249万枚が未使用だということです。そもそもスイカは10年間一度も利用しないと失効してしまいます。限定スイカについては2014年12月以降複数回発売されたため、個別の発行時期を特定できず、購入者全員に発送を完了した日を基準にし、一律で2026年3月31日にしました。 JR 東日本の担当者は、鉄道、バス、買い物でぜひ使ってほしいと呼びかけています。